と2005年以来プーチンは北方四島は第二次大戦の結果ロシア領になったというふうに主張しているわけですから、国際法的にも認められているという、もちろんそれは事実じゃないんですけども、そのプーチンがだから領土問題日本に譲歩できるかということで、それは支持率の高さが今言ったように本当に経済社会が良くなって高い支持率になったんであれば領土問題でも譲歩できる。にやってきました。表情が